ありえんと思う。エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。クニエ先生に聞いてみよアローハー、クニエカヘアオナーラにサカイフラスタジオサカイクニエです。う。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。今回はクニエ先生にフラ界の変な縛りをぶった切っていただこうと思います。何言うの？何言う？いろいろありますが、はい、今から特に私が、って思った変なルールをポンポン言っていきますので、はい、それに対するクニエ先生のぶっちゃけた思いを教えてもらいたいと思います。はい、勝手に私が思ってることだけ言えばいいの？そうです。はい。間違ってようが間違ってまいが、クニエ先生の思いを届けていただきたいと思います。了解です。変な縛り一つ目。はい。他のハーラオの生徒さんと仲良くなっちゃいけない。マジそれありえんと思う。何ね、が？なんでこんなことになってるのかが私も信じれなくて、それちょっと聞いた時にはぁってなっちゃったよね。私もびっくりしなんでました。って思って、フラをしてる人はみんな仲間っていう考え方。ワンチームワンチーム、ね、ワンネスだから、もう人間はみんな一つなのに、なぜそこで境界線を持とうとするのかがわからない。しかも同じフラをそう楽しんでる仲間としてそうだ仲良くなっちゃいけないとかよくわからないし、でももう今はそういうこと言ってる人はいないと思う。少なくなったなと思いますけど、なんか10年20年ぐらい前はなんかすごいそういうのを聞いた気がして、ああ、なるほどね、ってなることがちょっと引いちゃうね、それは。いや、ありえない。もうどんどん仲良くしてください。フラをしてる人はみんな仲間です。なのでどんどん仲良くしてたくさんの人と輪を広げることが、まあフラ世界にとってもいい違いないと私は信じています。そうですよね。だってハワイのクムたちもすごい仲良しだもん。変な縛り2つ目。はい。他のハーラウの保育を見に行っちゃいけない。昔は聞いたことあるけど最近はないよね。なんでそんなこと。ぜひ言ってくださいって感じです。言って見て感じて学んでたくさんのことをもらえる機会をなんで減らすのかわからないです。本当に、まあ、さっきのとちょっとね似てますけどね。似てるけど、なんか私そういうことを言っていた先生たちって、そういうことをもしかして押し付けてた先生たちって不安なんだと思う。なんか比べられたらどうしようとか、そのハーラウに人が取られたらどうしようとか、そんなこと関係ないわ。好きな先生のとこに行くのは生徒さんの自由だと思うし、それだったら自分を極めなさいって私に言い聞かせています。それだったら自分をもっとね、自分を磨いて選んでもらえる先生になるべきだっていうふうに思うから、なんかそれが不安で縛ろうとする、囲おうとする。でも胃の中の蛙は大海を知らず、もっともっとたくさんのことを知るべきだと思うの。だからたくさんの見れば見るほど、たくさんの方たちのフラを見れば見るほど、もう豊かに踊れるようになると思うので、ぜひたくさんの保育見に行っていただきたいね。イベントとかもね。でもそれも私たちのハーラウではフラを見るときに手を組んで足を組んだらいけませんっていう風に伝えてるんですよ。例えばね、新人さんの習いたての方のフラを見るときも応援するつもりで見なきゃいけないと思うの。昔の自分たちを見るように応援して見守ってあげるつもりで見てほしいなと思うし、そこから学びも必ずあるんですよ。だからそれをしちゃダメなので、うちのハーラウの中ではフラを見るときはお口チャック、お手手は膝に置いて
っていう感じ、笑顔で見るっていうことを推奨しています。強制はしてませんが推奨しています。なんかね、こう比べようと思って見に行くのは良くないと思いますけど、いろんなルーツのフラがあっていいし、自分のフラもいいし、あなたのフラもいいねの感覚で、だからそれって大事。応援するつもりで見に行く、それが一番見に行く側の心の大事なところかなというふうに感じますね。変な縛り3つ目、自分の先生の指示している組む以外のワークショップに行ってはならない。なんかそれも同じですよね。同じだと思う。なんかね、ハイラウをいくつも掛け持ちするっていうのは絶対に良くない、タブーですよ。それがタブーだけど、ハワイの先生たちもよその先生の枠とか受けに行きますよ。なので私はいいと思うんですよ。少しの教養のためとか、自分のこのスキルアップのために他の先生がどういうふうに教えられるのかっていうのを見たり学んだりするのはいいんじゃないかなと思っているんです。だからこれからのフラの世界っていうのはもっとこうオープンになるべき、風の時代はオープンになるべきだと思っているので、たくさんの方たちから学べばね、学ぶほどこうご自分にこう詰まっていくものが大きくなる、蓄えられるものが大きくなる気がするので、私は事情が許すのであれば行ってもいいかなというふうに思っていますし、もちろんねご自分の先生にちらっとワーク受けに行くんですぐらいは言った方がいいかなと思うし、それを言っちゃダメですっていう先生もちょっとってなるから大きいキャパで学んでらっしゃいって出してあげるのがやっぱり大きい先生なんじゃないかなって思います。生徒の学びを応援するのも先生の責任の一つだと思うので、そうだよね。そういうところはちゃんと応援できる人でありたいなと自分でも思いますね。そう、ワークに、国井先生と私もよく行かせてもらったりするんですけど、なんかそういうところで最後に集合写真撮りましょうって言われた時に、写真 NG ですとかっていう人がいて、結構いるよね。それするぐらいなら来ちゃダメって思ったのの、ちゃんと自分は受けましたっていう証拠も残せる状況じゃないのであれば隠れてきちゃダメだし。なるほど、そうね、ちゃんと言うべきだと思うし、それを許すべきだと思うし、それを包むべきだと思うんだよね。で先生もどんなんだったって私もよくワーク受けてきました。踊ってどんな感じだったか見せてってすごい楽しみに、見せていただけるので、すごく勉強になるから、私は生徒たちがいろんなところでいろんなエッセンスをもらってくるの素敵だなって応援しています。変な縛りラスト、教えるならハワイアンネームは絶対必要。ありえないもう私ないですし、そう理解たまたま自分のもとにハワイアンネームはやってきましたが、それをもらったからその人が変わりますかっていう話なんだよね。だから日本の先生たちハワイアンネームなんてこだわらずにどんどん自分にこう知識を蓄えてお伝えしていけばいいんじゃないかなって思います。ハワイアンネームあったらあったでいいですけど、それがステータスみたいに思ってるのはちょっと間違ってるかなっていう感じで、すごい深い関係性組むとかと深い関係性の上でいただけるもの、だったらすごい素敵なハワイネームでそれと一生付き合っていくつもりでいただくのはいいかなと思うし、でもそのハワイアンネームがあるからその人がステータスが上がるかって言ったらそうではなくてそのつながりが深いっていうことの証明ぐらいな感じなのかな。そうなんですよね。だからハワイアンネーム買うとかそういうものじゃないそうだよね。私にとってはもうお金とかのレベルじゃないんですよ。そういう名前をあげるっていうのって、だからもう愛そのもの愛の形が
今回もハワイアンネームでしたっていうだけ。だって曲のプレゼントとかそういうこともあるしね。そうなんですよ。だからいろんな愛の形があっていいと思う。その一つがたまたまハワイアンネームだったっていうだか感じ。ら、ハワイアンネームがないからってすごい自分を卑下したりとか、そういうのはすごくいらないものかなって思います。もうあなたは素敵な日本のお名前があります。そうです。そのお名前で勝負しましょう。はい、私もそう思います。フラ会には様々なルールがありますが、守るべきルールなのか、ただ利益のためだけのルールなのかを見極める力っていうのを生徒さん側も養っていかなきゃいけないっていうふうに思って、この企画をちょっと思ったんですよね。国井先生にもお願いしたっていう感じなんですけど、なんか言葉が悪かったらごめんなさい。でもこれが正直な私の思いなので、私たちこれから日本でこのフラをねいっぱい広めていこうと思ったらいろんなブロック取っていかないとダメだと思うんですよ。だからみんなで学び合う姿勢、であなたのフラもよくて私のフラもよくてみんなのフラがよくてっていう世界になっていくと、もっともっとフラが普及していくんじゃないかなと思うので。縛ってしててもいいことない。そう、今は風の時代、とにかくふわふわと柔らかく対応できたらいいかなという。みんなで一緒にやっていけたらいいですね。本当にそれは思う。今回はフラ界の変な縛りに対する国枝先生の思いを赤裸々に語っていただきました。フラ界には様々な守るべきルールはあります。そこはしっかり守った上で変な縛りにとらわれずに、風の時代の日本のフラ界が明るく幸せなものになるよう願っています。こういうルールはどうなのなど質問等はコメントで聞いてもらえたら嬉しいです。それじゃあ今日はこの辺で